なかった。今の僕じゃ。牛尾様、ごめんなさい。なんだなんだ、お前の力はそんな程度か。立ち上がる気力も失せちまったのか。僕がロイヤルナイツになるなんてやっぱり無理だったんだ。お前は強さだけを求めがむしゃらに突っ走ってきた。それは間違いじゃねえ。けどな、それだけでは本物の男にはなれねえ。本物の男には本物の覚悟が必要なんだ。お前にその覚悟があるのか。覚悟なんて僕にはそんな。そんじゃお前の戦いはここまでだな。誰だてめえは。お前ついてくるなって言っただろ。もういいんだ、僕はもう。なんで。お師匠様から言われたからってこんなことしなくてもいい。ハックモン、そいつの背中を見てもまだお前にはわからねえのか。背中、僕を守る背中。ハックモンよ、ロイヤルナイツの称号は誰かに与えられるものではない。世界を守護する者を誰ともなくそう呼び始めるのだ。守る者になれハックモン。世界をデジタルワールド、大切な友。その鋼の意志がお前を必ずロイヤルナイツへと導くだろう。僕は強くなることだけを求め修行してきた。けどそれじゃダメだったんだ。戦うことの意味、大切なのはそれだったんだ。僕は戦う。僕をかばってくれるこの人を守るために。ほうほう、少しはマシな面構えになったじゃねえか。その覚悟は本物かどうか今一度試してやるぜ。かかってこい。くらえ。
てください。私との修行、お前は確かに強くなった。だが、
真のロイヤルナイツとなる。それだけではダメなのだ。背負った何かを守れる力と志が合わさった時、真のロイヤルナイツへの道が開かれる。私と修行しているだけで決して得ることができぬものだ。だからお師匠様は僕をこの人に預けたんですね。その会話あったようだな。力となる。あるいは私よりも頼もしい仲間となるようにしよう。よろしく。言ったようだ。苦労をかけたな、友よ。早く本当に消滅しちまうところだったぜ。協力に感謝する。君にも礼を言っておく。水臭いこと言うなよな。男の門出に立ち会えたんだ。俺は嬉しいぜ。しかし本当に強くなったな、あいつ。あいつはまだまだ強くなる。いや、そうでなくては困る。何せ私の弟子なのだからな。それじゃ今度はこっちの修行に付き合ってもらうぜ。俺もまだまだ強くなりたいんでな。望むところよ。そうか。